1番乗り場から藤井寺行き各駅停車発車します。
線までお下がりください。この電車にはご乗車になれませんのでご注意ください。
1番乗り場藤井寺行き各駅停車が5両編成で参ります。危険ですから黄色い線までお下がりください。河内松原で河内長野行き19に連絡します。
1番乗り場に藤井寺行き各駅停車が6両編成で参ります。危険ですから黄色い線までお下がりください。河内松原で橿原神宮前行き準急に連絡します。回送電車が参ります。危険ですから黄色い線までお下がりください。この電車にはご乗車になれませんのでご注意ください。